悲しみの向こう、片柳宏。6月16日、手を離す勇気。これがなければ生きられないと思ってしがみついていたけれど、手を離してみたら案外なんとかなった。そんなことが時々あります。それは自分でも気づかない間に自分が成長していたということ。思い切って手を離す勇気を持てますように。